ディアちゃん食べようか。いただきます。お昼ご飯食べるよ。いただきます。ディアちゃん食べるよ。食べていいよ。いただきます。待っててくれるの？すごいね、待っててくれてる。いただきます。いただきます。ディアちゃん食べていいんだよ。吐き出してないやつね。